最近さ、このフードを食べれば涙焼けが治るっていうさ、広告が出てきたのよ。あれね、信じちゃダメ。涙焼けが治るって嘘じゃないにしろ、チャンピオンデータっていう一番いいデータを持ってきてる可能性があるね。なんでかっていうと、例えば目の炎症でも涙焼け出るし、鼻涙管っていうと目と鼻がつながってるところが詰まってても涙出るし、あと PC 皮膚炎でも涙出るし、あとはまつげが生える場所が内側になっちゃうっていうような先天的な病気だったりもするのね。涙焼けが出る理由っていうのはいっぱいあるんだよね。それなのに涙焼けはこれをやれば大丈夫って言ってるのは言い過ぎ。困ってる人を騙してるから信じないし、信じてほしくないと思ってます。涙焼けはこうすれば治るって言ってるやつはやってるなって思う。おっす。